くなりました。ここにずっと育てていただいて、ご飯にも恵まれて、寒さもなくて快適で穏やかで幸せです。もっと幸せになりたいな。これはこてつです。キジトラの好きな方、よろしくお願いします。これはこてつです。一度俺のこと見に来てください。よろしくお願いします。毎日平和で